いいぞ。おお、いいね。よし、オッケー。これが一番いいキャッチボールです、子供にとっては。一生懸命ボールを追うし。相手の目見て。おお、シュート取った。おお、いいぞ。バックアップガイア。おお、いいね。おお、いいね。おー、セーフ、セーフ。ガイアは絶対抜かすな。ガイアは絶対取れ。ガイア動け。フォー。バックアップ。おー、いいぞ。おお、ナイスキャッチ。いいぞ。フォー、すぐ、すぐだ、そっから。おーしゃー。ワンドボールを狙いに行った時に、例えばキャッチボールとしてこっち狙いに行ったら、それじゃあちょっと左行っちゃったことあるじゃん。っていうのと一緒で、置いてあるボールでバットコントロールができれば、そこ外すの。例えばじゃあ真ん中から狙います。あ、高いね。で、練習する。多分、そもそも飛ばない。早すぎ。3球持ちなので、3球ネットに届かなかったり、ネットに当たってるから交代だからな。はい、いけ。はい、1球ミス。持ち球3球だぞ。3球で、3球で終わらないように頑張れ。ダメ、2球。はい、ラスト。はい、交代。だから、それを5球やれるようにしてこい。おい、センター返しやぞ。バットの角度を覚える。自分が思ってても引っ張っちゃうやつもいる。上行ったな。お前言うなあかんで、お前だってできてるじゃん。お前だってできてねえじゃねえ。惜しい。はい、交代。早くし、次出てくるときに同じことならんように練習せよ。なかなか難しい。お前高級じゃねえかそれ。いいよ、もつ。雑だね。立ってる姿勢がもうそもそも雑だね。もうそのぐらいやって。はい、交代。おお、いいじゃん。はい、おい、1球、1球いけた。もうほとんどいいとこいけた。はい、これで失敗1だね。3球持ち球から IQ 初めて4球打てるよ。上1だから、 IQ さ、丁寧にやってるから成果出てるよ。おお、もう一回。俺5球目じゃん。ほら、みー、コツコツやってるとそうやってできるのに。ほら、うまい。おお、ほとんど当たったぞ、お前。6球。俺間違えた。 OK。 はい、もう名人です、あなた。だって5割だもん。6回打って3回だもん。じゃあ、いけない人すごいじゃん。すごいと思うよ。だってお前らできへんじゃねえか。俺も含めて。おお、いいぞ。1球目から期待の新人。おお、2球。お、あゆき先輩にも迫る。はい、1球。あやきのいけるか、緊張ある。いいじゃん。4球目。あ、2ミス。はい、あと1、はい、やばい。あー、残念。あゆきくんが6球で、はい、あの、ケンシーが5球。でもすごいじゃん。やばい、やばい。俺、マナとはゴロばっかだと思うんだよな、引っ張り方向に。なんでその置く場所のあれにするんだ。関係ねえわ。あ、これもダメで、はい、ラスト、ラスト1球。え、これでいけたらすごいよ。すごいよ。だから1球1球また頑張ればさ、第3打席と一緒だもん。お、あ、いい、もう1球いける。いいよ、それでだけど、一応あそこに行ってけ。4球目、頑張れ。いけるよ、いけるよ。引っ張っちゃうんだよね、マナと。これで、これをなんでこっちに行っちゃうか考えてほしいの。自分のバットの入れ方だから。すぐ終わっちゃうよ、お前。考えて、次までに出てくるまでにやって。はい、オッケー。まあ、おまけ良しにしてやる、それ。大体あれでいい。ただもっと消極的にならずにちゃんと振らなきゃダメだよ、当てに行ったって。はい、と、いいぞ。こういうので集中力とか一球を大事にする気持ちをつけてほしいんだな。あー、惜しい。
はい、神様出てきたぜ、バッティングの神が。おっ、あと1球。おー、今のいいバッティング。はい、もう1回。何球目？おー、すごい、また6球目だな。しっかり、そう、前足に体重移しながら。はい、OK。入ったよ。あ、幕のある。幕のある。お、ナイスバッティング。今当たったよ。真ん中行ってるじゃん。ナイスバッティング。いいか、センターを狙って打てって言ってるわけでしょ。いいで、結構多いのが右バッターです。引っ掛けっていうか引っ張りの方に行っちゃうってことは、バウンドと一緒でこの角度で当たってるってこと。いい、これどうしたらいいかっていうと、イメージ変えなきゃ。あの、バットを出す角度ってこうじゃないの。これがでセンター行くんだけど、こうやってバット出したら腰回したら全部引っかかるんです。だからこの角度に出す、この角度に出す、この角度に出すイメージで腰が回ってくるもんでセンター返しになるんだから。いい、これを覚えて。こうじゃない、センター返しってのは。センター返しってのはこう、おへその前にこのセカンドボールの角度を出してきて腰を回していくイメージでいくと、腰回してセンター返しで打つとこはいつも言うけど、前足の上に手が出てくるぐらい、膝と膝一緒ぐらい、いいか、いいか。だから、ね、だいたい見てたけどいいけど、立つときにここに立っちゃったらもうこうやって起こるんだな。だいたい前足の前で打つもんで、ここの位置に立つことが第一。まずそれを覚えて。それとここにいきなり打ちに行くんじゃなくて、バットはここに出していく、おへその前に。このイメージで手を動かして、ここじゃない、ここ、ここにおへその前に出していく、出すイメージで腰を回してくればセンター返しになる。打ちに行くもんで引っかかるから、この2つ覚えて。立つ位置、バットの出し方、はい、あれ、あ、で、テープ巻くから。おお。一人10球までだぞ。たまっても時間かかるんで走らせてます。はい、ひたすら行け。い、1回10球までだぞ。行け行け行け、どんどん行け、どんどん行け。早く早く、遅いよ遅いよ。あ、こぼれてるこぼれてる。はい、どっちが多いかな。反対側の方が多いかな。おー、いい勝負だぞ。行け行け、頑張れ頑張れ。